サブ。焼肉店廃棄ファンベルト交換依頼。ベルトが破損進行中。2007年設置のファン。さすがにベルトは設置から5年以内には交換してると思うけど、他の部品は交換していない様子。ベルトを交換してから他の部品に異常がないかチェック。15年以上部品交換なしで営業できていたなら相当持った方です。ファンを褒めてあげてください。ベルト交換完了。試運転開始。試運転開始から数秒でイオン発生。ベアリング部分がシャリシャリなってる。ベアリング交換。追加お見積もりとなりました。あなたのお店は大丈夫？